海と山、2つの絶景をひとたびに。ちょっと童話の世界が来ちゃったみたいだね。冬の寒さが厳しくなる1月上旬、富山県相倉合掌造り集落にやってきました。綺麗なとこ着いたね。山綺麗だね。すごくない？めっちゃ綺麗だね。わ、すごい。これは本物の秘境やここは。ね。白川郷もすぐ近くなんだよね。白川、いや、車で1時間ぐらいかな。こっから？そう。あ、結構離れてるね。すごいな。うわ。この先に村があるの？うわ、もう言葉がないですね。あまりにも綺麗。見てよこの雪の花。ねえ。なんか落ちてきそう。ね。真っ白な山道を少し進むと、雪をかぶった合掌造りが現れます。あ、見えてきた。あ、本当だ。おお。すごいよこれ。いや、本当に秘境だね。秘境。こっちはさ、白川郷より規模はちっちゃいけどさ、人が少ないのがいいね。確かに確かに。ね。なんか上行くとね、展望台があるらしくて。あ、いいねいいね。そこから始まる？じゃあまずそこを一望しますか。まず全景見るか。お、すごい。棚田じゃん。今まで見たことない景色だわ。時々足がズボって抜けるよ。これね、コツはね、早歩き。それ走ってる。あ、でも行かないね、ズボって。ここ来てよかっためね。っちゃいい。ここ穴場じゃない？通らせてくれた。やばい。マジでこっち見て。ちょうどよ。朝シャンだね。ここ？わあ、本当だ。大きい。わあ、すごい。相倉合掌造り集落。白川郷とともに世界文化遺産に登録されています。昔から冬は鳥も来ないような秘境の実態さんだって。だってね、バスないしね、昔ね。そうだよね。よくここに住んでたよ。すごい。霧ほどけ山の輪郭冬ふかし。戻ってきましたよ。お店とかあるのかなんかね、1、2軒あるっぽいよ。な。本当？薪だ、すごいね。いっぱい埋まってる。
あ、雪下ろししてる。大変だね。ね。豪雪地帯の厳しい自然環境を生き抜くための知恵が詰まった合掌造り。あ、光出てきた。ちょっと綺麗だ綺ね。麗。山すごいね。太陽に当たるともう全然また違う。雪って青いね。晴れると青く感じる青いね。ね。うん。いや、晴れたら一層綺麗ですね。すごいよ。ちょっと童話の世界へ来ちゃったみたいだね。これ現実感ないな。現実的じゃないよねこれ。童話だよ。しかも見て、人がいないっていう。それすごい。穴場やん。穴場。あそこにお店あるよ。あそこ。なんか食う？軽く食べようか。美味しい甘酒。こういうとこで飲む甘酒。めっちゃ美味しい。全然。美味しそう。あんこってさ、あったかい方が美味しくない？確かに。たい焼きしかり。あと何ある？ぜんざいもあったかい方が好きだね。そう。もうお汁粉。お汁粉。もう時間がちょっとバスの時間が。行きますか。そう行かないと。バスでさ、30分ぐらいのところに城花っていうところがあって、城花はね小京都って言われてるらしい。おー、出た出た小京都。楽しみだね。うわ、見て、綺麗。晴れてさ、また来た時と違う景色になってるよ。もう綺麗しか言ってないわ。語彙力失う綺麗さ。俳句でも読んでくださいよ。情感を込めてくださいよ。そこだ。みんなバス待ってるやん。そう。でも俺らはあれだよ、白川郷の方行かないから、高岡の方。そうなんだ。じゃあ富山旅だから。乗るバス間違えないようにしないとね。そう。着きました。城花。越中の小京都ってことで、こう。わ、いいね。あの建物なんだろう。何？お風呂？でもなんか街並みいいね。越中の小京都こと城花。明治時代の豪商の土蔵群が歴史を感じさせる街並みです。
この街。やっぱ格式あるな。なんか金沢味を感じるね、うん、やっぱり加賀百万石。富山県西部は加賀藩領だったので、その華やかな文化の名残が随所に残されています。何気に初詣だった。ちょっと遅めやね。今日空気が澄んでて綺麗だわ。富山湾で採れた旬の地魚が楽しめる富山湾寿司。富山寿司美味しそう。ね、豪華。カニちゃん、あと白い白エビ、これでしょ、うん、有名なやつ、富山のそう海のオパールや。海のパエビ溶けますわ、うん、しかもねっとり溶けてきますわ。たまんないね、うん、あとほら昆布で巻いてんじゃん、うん、それもこの海の香りをさ、ね出してくれてすっごい美味しい。あとこう酢飯も美味しいんだよね。そうそうあと醤油も美味しい。醤油も美味しい酢飯、醤油全部美味しい、めっちゃうまかった。あと人も良かったね。そうだね、優しかった、ね、優しかった。大将とおかみさん、ね、めっちゃ優しかった。よかったやん。うん、なんでここで降りたかっていうと、おう、ここから電車でね、今日の宿がある高木駅ってとこに行けるの。なんと、そう、高岡まで行っちゃうじゃん。うんうん、すぐ行き過ぎちゃうってことね。そうってことでこれからホテルに向かいます。向かいます。おー、すごいのどかなとこ着いたね。本当だね。うん。立山連峰存在感やっぱちげえわ。違うね。あと雲よくない？この白いせんべいみたいな雲。よくない？美味しそう。食えば。宿の場所分かってる？歩いてる？さっき見た建物でしょ？そう。三居村の伝統家屋を改装したアートホテルラクドアン。うわ、綺麗。この抹茶碗すごい綺麗。風景、アート、インテリアが調和した空間は心地よく癒されます。
ビュー綺麗だな。テラスからのビューもいいっすね。ね、なんだっけ、三居村だっけ。三居村。ご軽食の、ご厚意で楽側にお泊まりの方はどうぞついてください。4月末ぐらいから、4月末ね水張って、もう山がこう田んぼに移って、うわ、いいな。そこレストランや。夕食は富山伝統の味わいを現代風にアレンジした料理が楽しめます。いただいた方でして、大門そうめんというこの地域でよく食べられている手延べそうめんでございます。豆腐のさ、旨味みたいなのすごい感じ。美味しい。すごい美味しい。丼で食べたい。こちら石川県の白山という山がありまして、そちらで採れた熊でございます。冬眠に向けてエネルギーをたくさん加えたところでございますので、はい、なので油もしっかり乗って、はい、美味しいお肉で。月のアグマ、ジビエ。美味しい。特にね、油が甘くて美味しい。酒の株を添えております。どうぞお楽しみください。はい、ありがとうございます。幽庵焼き。うわー、美味しそう。すごいいい香り。これも。すごい油乗ってそう。美味しそう。これ焼き魚史上一番美味しいわ。この焼き加減はマジで神。ミディアムレアね。絶妙。炎の魔術師や。炎の魔術師。デザートも完璧にうまい。すごい。これすごい。でこの宿旅のハイライトだね。すごい。めっちゃいい。地元のお酒とかもオートとリンゴジュース。全部飲み放題。すごいね。こんな素敵な宿なかなかないよっていう。本当はね、2、3泊したいよね。お金があったら1週間くらい住みたいもんね。そう、ご飯が美味しいからね。すごい癒されると思うな。ここにいるだけで癒し効果すごいもん。そうだってこうもう眉に包まれてるでしょ。蚕だよ。絹の部屋。蚕の気持ち。野菜うまいね。美味しい。味が濃い。ちょっと名残惜しいけどね。チェックアウトしないと。めっちゃいい宿だったね。面白かったね。いや、この朝早い時間にチェックアウトするのマジで名残惜しい。そうだね。もったいないよ。これから電車に乗って天原市海岸まで行くと楽しみやね。今日天気いいからさ、見えるんじゃない？見えるんじゃん。道間違えた。そこ右だ。そうだよね。あった。来た。
だ。これ富山湾？これそうだね、多分。お天然の生けす。うわ、立山連峰もっと近くなった。すごいこれ。すごい。この景色唯一無二じゃない？唯一無二だね。これすごい。すごい日本三景に入れれば。確かに。これ本当すごいよ。なんか嘘みたい、あの山。ね。描いたみたい、空に。海越しの立山連峰。3000メートル級の山々が海に浮かぶ富山を代表する景色です。すごいね。これすごいよ。これすごいよ。天原市海岸ってなんで天原市海岸っていうかわかる？わかんない。ヒント。義経岩。義そこに経。義経岩がああ、あれ？る。義経がうんここで雨宿りしたんだって。へえ。天原市海岸前のさ、眺めのいいカフェでさ、コーヒー飲もうよ。絶景カフェ、絶景カフェ。行こう。いいね、この景色見ながらカフェいいね。すごい気持ちいい。富山湾飲んでるみたい。ここ電車通るんだよ。そうなんだ。でも電車通るまではいないから。電車通るまでない。やっぱり駅降りたらさ、みんな向かってるね。みんなについてきてるんだ。市場の方に。市場向かってるの若い子たち多い気がする。そうだね。うん。大学生ぐらいの子たちが結構。大学に着いたらどうする？入学する？そのまま。日本有数の漁港を有する氷見。氷見港魚市場食堂は行列のできる人気店です。ブリの花。ブリの甘みすごくない？油乗ってる。すごい。こんな大きい魚のつみれ入ってるよ。すごい。無料についてくるのすごいね。そう。ふわふわやね。かっけえ。この日は風が強くなってしまったので、高岡のホテルに泊まりました。高岡。楽しみだね、高岡も。初めて来たから。そうだよね。高岡駅から随龍寺まで歩いてどんくらい？そんな遠くないよ。じゃあ行くか。今日は雪だね。ね、いいじゃん。雪の寺。趣舞台。国宝随龍寺。加賀藩主前田利長の菩提寺です。
この精緻な木の彫刻を。あ、これ木か全部。これが加賀百万石の力ですよ。すげえ。回廊すごいねこすごい綺麗の。ね。トイレの神様がいるらしいよね。この回廊にいるんだっけ？トイレにいるんじゃない？でトイレの神様の像さ、撮影禁止だったけど躍動感にあふれててよかったね。よかったよかった。前田利長公？これ？この帽子そうじゃない？このすごい特徴的な帽子。ほら。あ、本当だ。よくわかったね。この帽子見れたらもう一発でわかりますよ。このとんがり帽子。わ、すごい。急に世界変わった。本当だ。わあ、ここ江戸時代だ。高岡で最も古い町金谷町は江戸時代鋳物産業で栄えました。すごい綺麗。大寺幸八郎商店ではアクセサリー作りを通して高岡の伝統工芸を体験できます。ちょっと金物屋さんの気分を味わえて面白かったよ。ね。デザインも可愛いじゃん。なんかいろいろあって。ネックレス、ブローチ、リング、キーホルダー。いろいろあるね。いろいろある。鈴ってなんかいいね。俺好きな素材だわ。私もなんか柔らかくていいよね。そうそうそう。金属だけどなんか温かいっていう。そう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 。じゃあ鈴1キロと金1キロどっちもらう？いや金でしょ。ダメでしょ。この建物東京駅建てた人と一緒じゃない？誰だっけ？そっくりだもん。これ雪とさオレンジの洋館いいね。いいわ。めっちゃ雪強くなってきたね。すごいね。ちょっとしけ込みましょうや。ちょっと入ろう。助かったね。助かった。急に雪強く。外雪すごいもん。抹茶ぜんざいかわいい。富山の抹茶レベル高いよね。だって言ってたじゃん。茶道やってる人が全国2位だっけ？そう。お茶がち県なんだよね。富山ってね。知らなかった。今もう雪外止んでるよ。じゃあ大仏見に行こう。大仏。結構近いんだよね。よし。イケメン大仏。最後にイケメンの顔を拝んで帰ろうぜ。もう見える。本当だ。イケメンだ。奈良、鎌倉と並び日本三大仏の一つに数えられる高岡大仏。その出来栄えの素晴らしさから日本一の美男と謳われています。仁王像もさ、モデルがちだもん。モデル体型やん。かっこいいね。顔の輪郭がシュッとしてるもんね。特に顎のあたり。そりゃイケメンだわ。ちょっとイケメンになりますようにってお祈りしといて、俺の分。先輩も顎のあたりがシュッとするといいね。こういう風にね。ちょっと痩せなきゃね。じゃあ旅の締めにラーメンできますか。締めとクリアラーメンでしょう。
濃い口醤油の真っ黒なスープが特徴の富山ブラックラーメン。富山に来たら絶対食べたいご当地ラーメンです。またこの醤油のさ、濃いスープさ、やめられなくない？砂漠の中でごくごくやめられないから。何その表現。やめらんないこれ。これ冬にいいね。うわ、山綺麗。この景色すごいな。びっくりした。こんなの見たことない。